この前テレビで幕張豊砂駅について取り上げられていました。現在幕張豊砂駅は9割完成してるみたいです。今年中に完成して来年3月まで点検をする予定とのことです。ということはダイヤ改正で開業する可能性が高いです。今の工事をしてますか？内装に工事してるように見えますか？ご視聴ありがとうございました。千葉都市モノレール1編成を貸し切ってみました。